はい、今ですねどこにいるかというと、ヨーロッパのマルタにいます。でマルタのね、今ウィンザーホテルってホテルからカルカラの方に向かってね、タクシー、ホテルに呼んでもらって利用します。本日2015年の12月の8日です。まあ、これからカルカラの、ね、日本人墓地に行くところです。これは英国海軍の墓地内にありますので、まずそこに行きます。でその中にあるんでね、行ってきます。あ、結構有名なんですけどね。でなんかホテルに呼んでもらったんですけどね、なんかタクシーってついてないし白タクじゃないのかなっていう話なんですけどね、見てください、何もついてないですからね。で今交渉して、でそのカルカーラまで行って、でさらに戻ってくる感じですね。20-30分向こうに回ってもらって、多分1時間半ぐらいかかるんですけど、ね、全部で、まあ、50ユーロぐらいで行けるかなと思うんですけど、今聞いてみると思います。これ聞いてます、ね、料金。まあこんな感じで今乗ってます。タクシー、まあ、基本的にそんなぼったくれてないんですけどね。ただこのタクシーに関してはメーターが付いてないタクシーなんで、の交渉制です。まあ公のね料金で決められてるんでね、それ以外のあれでオンファーマーにふっかけてくることはないとは思うんですけどね、まあ、足元見られないで皆さん気をつけたらいいと思います。 All right. Okay.